はいどうも、藤井21です。さて、本日の料理、食材はこちらです。ウルテっていうらしいんですけど、牛の喉の器官、ここですね、ここのことをウルテっていうらしいんですけど、これ、見て、これやばくないですか？もう排水口、これ。なんか、軟骨っぽいんで、なんかその多分軟骨的な調理法が一番いいんじゃないかなと思うんで、これを使った料理、2品ですね、今日。このウルテで、炒め物と、あと和え物。ちょっとさっぱりした和え物。この2品作っていきたいと思います。やばいな、これ。太っ。はい。今日はハイネケンです。乾杯。水だな。下茹でしたやつ。ちょっと硬さなんで、ちょっと牛刀で切っていきますね。薄くスライスしていきます。はい。ウルテの中華風黒酢和え完成です。豚軟骨、違う、豚軟骨じゃねえわ。牛の喉軟骨、ウルテのスイートチリソース炒め、エスニック風ですね。完成です。はい、というわけで完成しました。排水口の管を使った2品です、これ。早速いただきたいと思います。
まずこの黒酢あえの方からカリッカリに焼いたんで、まあうまいと思いますけど、排水コースかな。うまい。軟骨だわ、これ。軟骨。強めの軟骨。うん。豚の喉軟骨食べたことある人は分かると思うんですけど、あれをさらに強くした感じ。これ軟骨好きな人絶対好きっすよ。次、このエスニック風の炒め物。いきます。これいい感じに、ちょっと癖が、この牛の軟骨はあるんですけど、癖をいい感じに、エスニックの風味、ナンプラーとかあとチリソースとかが、いい感じにこうコーティングしてくれる。丸く、こう、覆ってくれるから、こう、なんか、臭みも感じられないし、美味しい。そのコリコリとした、軟骨だからコリコリとした食感を楽しむもんなんで、これはうまいわ。辛い、進む。これはいい買い物した。うん。100円だからね。というわけで、まあ、今回、ウルテ牛の脳の軟骨を使ったおつまみでした。ありがとうございました。これうまいな、マジで。